日本語吹き替え版映画平和よの城の主題歌ミオソティスを担当していますリユです。主題歌に加えて吹き替えテーマソング少年のままでも歌っています。この歌はですね、もともと映画で主人公たち2人が修行していたところの BGM として使われているので、すごくなんていうんですか、聞きながらこの主人公の成長をすごく感じられる曲だなって思うので、ちょっとなんか自分の中に強めの感じで歌いました。皆さんぜひ聴いてください。なんとこの少年のままでが聴けるのは映画平和よの城だけなんです。ということで皆さんぜひ劇場まで足を運んで曲を楽しみにください。心を持った平庸の門限と家族を奪われた人間の少女シーユイの恋の冒険、そして平和を脅かす霊獣との戦いを描いた地底ラブファンタジーです。平和よの城は6月16日公開です。そして主題歌のミオソティスは7月6日木曜日から各音楽配信サイトにて配信が開始します。こちらもぜひ楽しみにしてください。今日こそ手柄を立ててやる。え、嘘だろ。ようこそ平和王の世界へ。巨大地下都市に生きる平王の門ゆえ、一生雑役兵なんてごめんだね。将軍に憧れるヘラチョコな雑用係。日夜襲い来る霊獣と戦う平和王たち。もし奴を捕まえたら兵士に昇格させよう。そして大冒険へ。そんなへっぴり腰であいつを捕まえる。旅を共にする謎の少女と妖精、さらにヤギ。ヤギの姿に変えられちゃった。ファイター人形シーユイに近づくな。出会うはずのなかった二人の地底バトルファンタジー開幕。リホ襲来の本当の理由だ。貴様ら覚悟はいいか。全てを犠牲にしても守りたい。あなたに会えてよかった。平和王の城。